から生まれた楽しいお友達、それがズーブルズ。ユミです。ランディ、うるせえ。ユミです。どう、ちげえ。ユミです。いつもありがとう。配達員のミルドも。あ、ほんとだ、クランベリー味の郵便配達員のミルド。おい、ミル、おーい。こんにちは。ねえ、ちょっと聞いてよ。パンキーったらね、今、配達中ですから。それは分かってるけどさ、話くらいいいじゃん。失礼、配達が終わり次第伺います。真面目なんだもん。郵便です。まあ、郵便配達員のミルさん、ありがとうでございます。それでは。あ、ミルさん、ちょっとお待ちになって。すごい痩せですわ。ミルクでもいかが？いいえ、自分は今仕事中ですから。そう固いことおっしゃらないで。いいえ、配達に行かないと。コロンのミルクは元気のもとでございます。お飲みになればきっと仕事もはかどりますわ。ささっどうぞ。ごっくり。では少しだけ。はい、どうも。うん、あ、見事な飲みっぷり。やっぱり喉が渇いてましたのね。元気出ました？はい、ごちそうさまです。はい、もう一本。はい、いただきます。あ、いけない、配達に遅れる。では失礼。ごめんなさい。皆さんのせいではありません。いやいや、もろうちらのせいだよ。そうだもん。いいえ、自分が慌てて飛び出したせいです。私が無理やりミルクを勧めたから、それでミルさん時間がなくなって。いいえ、コロンさんのせいではありません。自分がミルクの誘惑に負けたせいです。誘惑って、自分の心の弱さが原因なのです。いや、何もそこまで思い詰めなくても。何の音？夕方の配達の時間です。失礼。ちょっとその体で配達？はっ、仕事ですから。無理だって。私たちが代わりに配達するから休んでて。え？そうですわ。ここは私たちに任せてくださいませ。しかし、で、
そんな足じゃろくに配達できないって。うっかり転んで手紙を川にでも落としたら大変じゃん。え、手紙を川に、それはいけないでしょ。だから私たちに任せなって。お願いします。よし、じゃあコロン、パンキー、配達に行くよ。おーい。ハリーのハピタットはどこだっけ。あっちかな、こっちかな、あっちかな、やっとこっちだっけ。このサンサンさんへの手紙、でもこの吹雪じゃとても前に進めません。うさぶロン、手紙だもん。先生、チャーハンでも食べてかない。食べるもん。じゃあちょっと待っててね、すぐに作るから。ありるうれロン。いやー、もうすっかり夜だよ。配達はおしまいですか。カバンの中身は全部なくなったよ。えっ、チェビ、あのポストは何？え？みなさん！配達は完了いたしましたか？さっぱり終わりましたですわ。そうですか、ありがとうございました。ミルさん、元気がないようですけど、傷が痛むのですか？いえ、そうではありません。自分は郵便配達に人生をかけてきました。いかに早く確実にお手紙をお届けするか、24時間365日それだけを考えてきました。すごい。すごい。もうそんな自分が配達しないなんてことは今まで一度もありませんでした。怪我したんだからしょうがないじゃん。いえ、怪我をしたのは自分の不注意です。どんな理由であれ、郵便配達員が配達をしないなんて許されません。ミルさん、そんな固く考えなくてもいいじゃん。誰だって失敗くらいするよ。自分はもう決心したのです。決心って何を？自分は郵便配達員を辞めます。郵便配達員を辞めて、ただのズーブルズに戻ります。ちょっとちょっと、なんでそうなるわけ。たった一度の失敗くらいで、うちらなんてさ、失敗の数数えたらきっと失敗コンクールで優勝しちゃうくらいだよ。そんなコンクールあるの？例えばの話でございますわ。慰めてくれてありがとう。でも、もう決めたことですから。ちょっとミル！ミル、ミルってば。たく、どこまで頑固なわけ？どうしましょう。仕方ない。クマッパを呼ぼう。デロロ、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 クマッパ教えて、デロロ。こんばんは。なんぞお困りですかな、マイシ。ミルなんだけど。誰だって？ミルさんですわ、ミルさん。ミルさんって誰ぞな、マイシ。だから郵便配達員のミルだもん。郵便配達員のミルね。ミルがね。ミルって誰ぞな、マイシ。郵便配達員のミルね。マジムカつく。ちょっとクマッパ、ファンレターお待ちしてます。行っちゃった。今回何か役に立ったのでしょうか。やれやれ、頑固な方でございます。チェビーコロン、どうしよう。おい、何やってんだよ。ブラッキー、
あんたこそ何の用だよ。昨日クーパーに出した手紙がまだ届かないんだ。郵便配達員のミルはどうした？ミルはお休みだよ。何？それは困ったリール。昨日届くはずの手紙が届かなくて困ってるでリール。ん？私も急いでお手紙を出したいの。みんな心配すんなって。代わりに私が配達するからさ。本当か？だったら早く配達しろよ。待ってるんだよ。僕のも早く欲しいでリール。この手紙もすぐに届けてほしいの。まあまあ待ってよ。実はまだ配達してない手紙がたくさん溜まってんの。ちょっと時間かかるかも。なに？ふざけんな。なんとかしてほしいでリール。急いでお願い。皆さん落ち着いてください。ミルクでも飲んで。うるせえ。わあ、何すんだよ。お前がちゃんと配達しないからだろ。さっさと配達しろ。なんだよ偉そうに。あー、やめたやめた。配達なんてやめた。手紙が欲しけりゃ自分で取りに来いっつーの。手紙出したいやつは自分で配達しろ。なんだと。やめて。自分が配達します。ミル、足は大丈夫なの？もう大丈夫よ。はい、はい、手伝うよ。ほら。ありがとう。お預かりした手紙がある限り、自分はそれを放っておくわけにはいきません。行ってまいります。マンパの言った通りだもん。やっぱり郵便配達員のミルさん。なんだよね。ほい。キャンディーから生まれた楽しいお友達、それがズーブルズ。小説でも読んだんだもん。ねえチェビーさん、パンキーさん、この世界のどこかにたった一人の運命の相手がいるのです。考えただけで素敵でございます。ああ、私の運命の王子様は一体いずこへいらっしゃるのでございましょう。はいはい、きっとこの宇宙のどこかにいらっしゃいますわよ。それより公園に遊びに行くもん。レッツゴー。あるデリール、今日の恋愛運は人生最高、史上最強デリール。ディールさん、それは本当でございますか？ほいっと。水晶、カード、星、どの占いを見ても間違いないデリール。こんなに強い恋愛運は見たことないデリール。運命の人に出会う大チャンスデリール。運命の人。今日のその強運を大切にするデリール。チェビー、私のことだったの？リールさん、それでは私の運はいかがでございますか？最高デリール。今日のコロンは転がり運が最高デリール。でもそれ以外は最悪でリール。できれば日がない一日丸くなっていることをおすすめするでリール。じゃあチェビー、運命の人との出会いを楽しみに待つでリール。んなこと言われても私別にそんなの興味ないし。何をおっしゃいます。チェビーさん、リールさんの言葉聞いてらしたでしょ。人生最高、史上最強の恋愛運、運命の人に出会う大チャンスなのでございますよ。
だから私は今日はぜひともチェビーさんの運命の人を探さなければ。ああ、一体どなたがチェビーさんの運命の人なのでございましょう。あ、そうだわ、こういう時こそクマンパさんに聞いてみればいいのですわ。なんぞお困りですかな、マシ。いや、別に困ってないんですけど。はい、ぜひともクマッパさんにお伺いしたいことが。チェビーの運命の人ぞな、マシ。そうなのでございます。クマッパさん、ズバリチェビーさんの運命の人を教えてほしいでございます。運命の人、運命の人ね。お願い、クマッパさん。ピッキー、浮かびました。お答えは、チェビーの運命の人、それは、それはズバリコロン。そんなわけないでございましょう。真面目に答えてくださいな。違う、ジャパンキー。あ、もしかしてクマンパだったりして。やだ、胸がドキドキする。なんて適当な方なのでございましょう。クマンパさんは当てにできませんわ。こうなったら自分たちで探すしかないでございますわ。別にいいよ。うっかりしてた。早速来ましたわ。まさかポムが。そんなわけないじゃん。いいえ、今日はチェビーさんが出会う方は全て運命の人の可能性があるのですわよ。もしかしたらポムさんが運命の人かもしれませんわ。いや、でもね。大丈夫です、すべて私にお任せくださいませ。ポムさん、ストップ。ガロン、どうしたの。チェビーさんとデートのお時間でございますわよ。チェビーとデート、そんな約束してたっけ。うっかりしてた。ポムさん、さささ、チェビーさんはあちらに。大変大変、待ち合わせ場所どこだっけ。ちょっと、もう相変わらずうっかり屋さんだね。どうやらポムさんは運命の人ではないようですわね。あのハピチャットは、さすらいのズーブルズハピさんでございます。ハピさん、なんかコロン一人で張り切っちゃってない。デート、さすらいのズーブルズの僕とデートしたいなんて珍しい子もいるものさ。今度こそ間違いありませんわ。チェビーさんの運命の人はきっとハピさんでございますわよ。でもさすらいのズーブルズに恋人はいらないさ。その気持ちだけありがたくもらっておくさ。では、言っちゃいましたけど、運命の人はハピさんじゃございません。絶対違いであります。スースーさん、チェビーさんとデート。デート、デートは逆さま。スースーさんでもありませんわ。ねえコロン、もういいから遊ぼうよ。いいえ、ダメです。チェビーさんの運命の人を見つけるまで絶対に諦めません。コロンは恋バナになるとほんと性格変わるもん。まあ、マイキーさん、チェビーさん、チャンスですわ。声をかけて一緒にランチでございます。だから私ね。ほら、早く。こんにちは。ん、なんだお前か、なんか用か。別に用ってほどのもんじゃないけど。ごくり。なんだよ、弁当ならやらないぞ。誰が欲しいなんて。欲しいけど。ふん、用がないならあっち行けよ。うっか、あそこに UFO。 どこどこ。